にこう、ね、モニターに映ってるの。だからこれテレビさ、青になってる。これ緑になってる。渡すフリーだね。で、バンクにさ、もらうんですね。じゃあ、初歩だとこうやって、いつもね、こういうふうに。ここで落としてこればいいんじゃない。絞った。で、まあ、ちょっと。向こうやってる。で、僕の画面の中に絞った。さっそく皆様に感謝の気持ちを。と言ったんですね。自分のやつ。15分からですよ、おとなしで。おとなしね、はい、実際に始まるのは、映像は流しているけれども、6時半からということで、このような流れでここに書いてあるとおりですね。カメラが乗るっていいよね。なんか普段よりも、はい、わかりました。はい、丸田先生、やっとつながりました。ありがとうございます。はい、丸田です。単にその技術があるとできませんし、地域とのコミュニケーションですか、交流っていうのは深くないと続かないというふうに思うんですよね。それでは先生、申し上げます。宮坂さんの画面ですね。宮坂さんと映さないといけない。時間も宮坂さんの画面です、うん、はい、河合、はい、社長、丸田はじめ殿、あなたは松代テレビ局設立企画段階から豊富な経験と卓越せる技術を持って発足の礎をサポートし、当局の発展に寄与された功績は多大であります。よって開局10周年を迎えるにあたり、記念品を贈呈し、新人なる敬意と感謝を申し上げます。令和2年5月25日、松代テレビ局代表宮坂文夫、局員一同。ちょっとね、ちょっと失敗しましたね。はい、大丈夫、大丈夫。ちょっと失敗しました。はい、幹事長、NPO 法人義務教育館松代の町と心を育てる会殿、時間待って。機会は多年にわたり松代テレビ局の発足をと運営に、献身的な尽力をされ、当局の発展を繁栄に大いに寄与された功績は誠に多大であります。よって開局10周年を迎えるにあたり、記念品を贈呈し、新人なる敬意と感謝を申し上げます。令和2年5月25日、松代テレビ局代表宮坂文夫、局員一同。ありがとうございます。いやね、どこ行ってもね、最高年齢に言われちゃうんですよね。だけどね、この松代テレビもね、これだけ皆さん若い人たちと、テレビに求められるんだと思います。ですから、今こそですかね、500回を練習と考えて、今から本番と。ちょっとね、私の思い出もあるんですけども、逆アプローチをして、ぜひ来て、1000回やってました。